まばゆい光に照らされて各国から砂の王者が集結。世界最高賞金とダート世界最強の称号、ドバイワールドカップが間もなく始まります。スタートしました。少しばらつきました。まずは先行争い。7番レオリシックすっと前につけました。2番赤レンガテラス内から追い上げる。9番ロングリバー後位につけています。3馬身相手12番ガンランナー、15番ムハドラム、各馬1コーナーを目指します。内抑えて11番カーニー、4馬身相手5番クロステッド、10番プレミアムカップ、この辺りが中段。これを見るように内側6番キャッペザーヌ、内抑えて4番レッドカドー、これを見るように内側3番キャンディーボーイ、外から13番パーベル、これを見るように外側16番オーディブル、後ろに1番ミュラー、外から14番ソーユーシンク。前半の 1000m は1分0秒2、8番ガンナベラ後方、ここから先頭までは10馬身以上。先頭は15番ムハドラム、3コーナーに差し掛かろうとしています。後ろに9番ロングリバー、2番赤レンガテラス後位をキープ、外から7番ネオリシック、少し差が開いて12番ガンランナー、11番カーリ、内から差を詰める。4コーナーカーブから直線に向きます。ムハドラム粘っている、迫るロングリバー、先頭ムハドラム、ネオリシックかわして先頭、赤レンガテラスわずかに先頭か、残り200を切った。赤レンガテラス粘っている。2番手はカーリ、さらにはクロステッド、レッドカドー差を詰める。赤レンガテラス1着でゴール。勝ったのは赤レンガテラス、鞍上は岩田未来騎手。勝ちタイムは1分58秒9。日本の馬が遠くドバイにて悲願達成。2着クロステッド。